また一つ歴史を刻もう。上空には灰色の空が広がる東京レース場。天気はなんとか持ちこたえ、両馬場の発表です。注目のジンボリルドルフ、3枠6番での出走。さあ今日の主役はこの馬娘を置いて他にいない。エイシングフラッシュ、ゲートイン完了、出走の準備が整いました。スタート。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番、12番、5番、期待通りの結果を出せるか。1番人気エイシングフラッシュ、2番快調に飛ばしていきます。先頭は2番、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは1番、1馬身離れてジンボリルドルフ、後から3番、差がなく5番、第2コーナーを抜け向こう上面に入った。さあ花に立ったのは2番、このままリードすることができるか。続いて1番、3番手にはジンボリルドルフ、1馬身差当選状だ。すぐに続いて3番、5番、並んできた12番、続いている。その後ろに17番、その後3、4馬身開いて動くか。9番、内から行く。さらにその外からはエイシングフラッシュ、4番並んでくる。さらに15番、少し離れて7番、少し後ろから18番、11番、並びかけてきた。後方2番手に13番、8番、最後方からという体勢であります。意気揚々と先頭を行きますジンボリルドルフ。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。現在1番手はジンボリルドルフ、続きました2番、大欅を越え4コーナーへ。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。エイシングフラッシュ、まだ抑えたままだ。ジンボリルドルフ、花を進む、まだ差がある。ここから先頭を捉えることが出てくるのか。最後のコーナー、先陣を切ったのはジンボリルドルフ。4着を切りました。ジンボリルドルフ強すぎる。完全に抜け出した。エイシングフラッシュ追いつかる。ジンボリルドルフ先頭は、ジンボリルドルフこれは強い。200を通過、ジンボリルドルフこれは強い。余力を残したまま3番手争いは当選状だ。動くか、ジンボリルドルフ。これは完璧な勝利です。他の追随をまるで許さなかったぞ。ジンボリルドルフ見事に完勝。レジェンドレースを制しました。2着はエイシングフラッシュ、3着に入ったのはウォッカ。狙い定めた結果を打ち落とせたかな。